眠い今寝起きなんすけど、なんかと言いながらもう4時なんすけど、普通に朝の9時に起きてるんですけど、まあ寝起きっちゃ寝起きだからさ、なんかまあちょっと昼寝してたからさ、なんかまあしてないんだけど、なんかちょっと普通に寝起きだから、なんか今日ね、でもちょっと普通に寝起き、さっき起きたから、なんか今日寝起きの状態でなんか二郎ラーメン食べたいなと思って、他の YouTuber がっつって美味しそうだったんだよ。なんかちょっと向こう行こう、喋りにくいここ、まあ、今日何やりたいかっていうと、なんか寝起きの状態でさ、二郎ラーメン食べたいんだけど、なんか朝からさ、くっそ気持ち悪いメールがめっちゃ来てて、なんか前にさ、なんか俺のことを元カノだと思って、井上直也っていう人だと思って勘違いしてる人いるって言ったじゃん。まあなんかさ、それ意外となんか優しくて、コメント欄とか見たらすげえいい人だなと思ってたんだけど、もうなんか朝気持ち悪い LINE DM みたいなやつめっちゃ来てんだよ。なんかやばい、何について聞いてきたよ。何なんなお前、人に聞いてくんな、そんなことは。 DM で知らねえ誰かわかんねえのにさ、なんかちょっとごめんなさい、ちょごめんが、ほんとまあごめんなさい、マジ気持ち悪いなって思っちゃった。なんかツインレイ、私と俺はツインレイだから、なんかしたい時は一緒なんだよみたいな、キモいって何そのメール。寝起きが悪いの今、本当に寝起きが悪い。なんか、なんか、目も腫れてるしさ、今。これ触れてないけどさ、なんか、1ヶ月以上触れてないけど、もうやべえぐらい来てんだよ、マジでこれ。もうね、紹介したらもう本当に24時間動画になっちゃう。もうやばいこれ。もうなんか笑えないっすよ、今。なんか笑えない。怖い、なんか普通に。なんかもう涙袋なくなっちゃってるっすね。なんか、ちょっと色々あって。何このメッセージ。ちょっと、載せとくわ、ここら辺に。実は私に忘れられない人が今、その人は私より6歳年下で男性です。付き合ってた当時は私は21歳。年下が15歳でした。普通に考えたら年の差すごいよね。別にすごくなくね、6歳だけやん。でもね、付き合ってた時彼には言えなかったんだけど、本当は法律とか無視して年下がエッチしてみたかったんだ。キモいって。だからなんでどんどん過激な方にメッセージってんのこいつ。まちょっとやばいから、なんかちょっと朝からこんな感じでさ、なんかすっごいメッセージが来てて、もう本当に気分悪いだけど、なんか朝から寝起き悪いから、ちょっと目覚めるために二郎ラーメン作りたいなと思って、やっぱキモいというか、なんかやばい DM 来てたら、やっぱさ二郎ラーメンじゃん。なんかあそこ多分行ってる人やべえやつしかいねえし、なんか天使もやべえらしいし、なんか本当に俺は一生行きたくないんだけど、なんかやべえ二郎ラーメンね、寝起きで作っていきまーす。虫？絶対虫じゃん。嫌なんだけど、本当に。おお、いい。5時のチャイム鳴ってるじゃん、今。寝起きで撮ってんだからさ、これ5時のチャイム鳴ってんだけど、もう、夕方の。でもさっき15分だけ寝たから、寝起きには変わりはない。朝からやることたくさんだわ、本当に。朝からやることがマジたくさん。ああ、もうやだ。チンコ入ってる、普通に。で、次に、ソース作っていくっていう感じですね。ソースじゃない、スープ。で、こっちに入れると、ああちょっと間違えてる、ちょ、疲れたー、マジで。マジ疲れてんだけど。ちょっと待って、こんな作業量あったっけ。マジで大変だわ。なんかラーメン屋やってる人本当に尊敬する。まあ一生行かないんだけど、ラーメン屋とか普段マジで行かないんだけど、なんかあんな意識の低い食べ物さ、一生口にもしたくないんだけど、なんか、あーやばい。でもなんか俺ラーメンだけはマジで食わないの、本当に普段。なんかわかんないけど、マジで食ったことない。ラーメン食うなら寿司食いてーとかなっちゃうな、普通に。
おい、めっちゃ白いじゃん。見て、見て、こんな感じでさ、ラーメンが出来上がったから。めっちゃ疲れたもん。あっち。寝起きで。ちょっと待って。夕方みたいになってんだけど、あの、外が。行ってきまーす。あぶねえさ。早速ね、こんな感じで作り終わりましたんで、もう食べていくんですけど、疲れた。作るのめっちゃ疲れたんだけど、もうお腹空いたから。いただきまーす。それーとりあえず食う前にさ、なんか、あの、さっきのメールちょっと紹介したいなと思って。え、マジやべえんだけど、本当に。え、マジで狂ってるよ。なんか優しい、なんかわかんないんだよ。なんか、すごいね、やべえ時もあるし、なんか、うぜえと思いたいんだけど、なんか、いいやつそうで、なんか、なんも言えないみたいな、なんか、よくわかんないんだよ、この人、マジで。ちょ、これ何を言ってんの、この人、この文とか。直也くん、いや、影武者さんかな？あなた本当に直也くんなの？直也じゃねえってだから。なんかここら辺に証明できそうなさ、なんか、あの、証明、なんか、身分証明書に載せとくわ。直也じゃねえわ、俺。なんで直也ってまずうぜえんだけど、マジ。直也の方がかっこいいのが、ちょっとマジでうざい。私が知ってる直也くんじゃなくて別人なんじゃないかとだんだん思ってきて、いろいろ調べたんだけど、いや、だから別人だって。なんなん、お前。YouTube って創価学会の会社なんだよ。知っててびっくりした。いや、Google だわ。もう頭がいっちゃってんだよ。なんか、どういうとこまでさ、なんかさ、頭がいっちゃってんの？いや、知らない。そんな裏のこととかまじ知らねえから、俺。なんでこういう回答にたどり着いたのかまじ知らねえんだけど、Google だろ。なおや、愛してるぞ。かっここの人は今酔っています。そんなさ、ここいらないって、ほんとに。おばじゃねえか。おばさんが、なんか、酔ってる報告いらないって、マジで。求めてない。会いたい。メンヘラじゃないよ。夜遅くにごめんね。聞いていいかわかんないんだけど、その、長屋くんも出せなく、一人で、するよね。キモいってだから、やめて気持ち悪いよ。ほんとに行くとき、私の名前もしかして呼んでるかな、なんてね。呼んでるわけねえだろ、お前。行くときは、行くわーって、あれ。あの、リア恋のメス豚からメッセージがひどいから、なんか、メス豚食いますね。あと、サメゾンのにさ、冗談抜きで1時間、2時間ぐらいかかったからさ、なんか、麺しかないんだけど、もう、汁ないんだけど。また減らないやつじゃん、これ。最悪。これも食ってみよう。やば。デブ。え、マジ美味しい。やばい。美味しい。マジ寝起きに食うもんだ、これは。まあ、起きてから12時間ぐらい経ってるんだけど、なんか、今ね、作り始めたのが2時ぐらいで、今だいたい7時ぐらいなんだけど、夜の。野菜が美味しい。なんか野菜しか美味しくないっていうか、なんか、まあ、本当に。麺食っても減らないよ、これ。え、ちょっと待って、ボーナスタイムやっていい？マジ全部油だからさ、なんか、やばいと思うんだよ。これやばくない？これ。なんか産業廃棄物みたいな。あー、やばい、落ちて出ちゃった、なんか。何これ、もうや、え、なんかさ、ラーメン屋でバイトしてたからさ、わかるんだけど、なんか、あの床とかにさ、溜まってなかった、こういうの。やばくね。まあ、ラーメン屋でバイトしたことないんだけど、俺。スーパーとココイチでしかバイトしたことないから、なんか、あの、社会不適合者だと思うんだけど。うん、美味しすぎてやばい。うん。このラーメン系食べるとさ、毎回思うのがさ、なんか、マジ床掃除大変。一時的にさ、もうツルッツルになるんだけど、なんか。うざい。もう一生食いたくない、家で。
全然減らねえんだけどこれ。本当に俺食ってるこれマジで減ってないじゃん。ちょっと待って、一旦食うのに集中する。見た目おばさんみたいなんだけど、なんかやだ。うんうん、こっちの麺やばい。やばいやばいやばい、無理。ああ気持ち悪い、寝起き。ああ俺脂っこいのマジ嫌い。脂っこい料理が本当に苦手なコーラー。何こちょっと笑っちゃダメだ。なんだよ、なんだこれ。何してんの俺マジ。ちょっとダメだダメだ。大人になるってこういうことなんだなって思ってきちゃったっすね。なんか1年2年前は恥ずかしげもなくできてたのに、ちょっとね、もう26だからさ、俺もうすぐ。ちょっと恥ずかしい。恥ずかしい。油すぎる、マジやばい。なんか油食ってるみたい、マジで。二郎ラーメンってこういうもん。俺あんまエビスジャップとのコラボでもらった時以外食べたことないんだけど、こういうもんな。マジでマジで油じゃん。わかんない、自分で作ってるからこれ。でも確かにわかる、中毒になる。なんかたまに食べたい。てか俺これからこれつけてさ、外出ようかな。なんかハゲで見えないんだよねこれマジで。ハゲてる部分がちょうど見えないからさ、なんかよくないですか、なんかこれつけて歩いて。まあ、前回も言ったと思うんだけど、俺美容院でさ、なんかあのシャワー終わった後にこうやってね、こうやって座らせて、座、こうやっておでこをマジでなんかツルピカのさ、おでこをさ、なんかこうやって四方八方にさ、さらしてさ、こうやってさ、虚しそうに座ってるちゃんがマジで嫌いで、美容院だね。そういう時にこれとかあったらいいかも。結構お腹いっぱい、やば。ちょっと無理かも。ちょっと汁吸いすぎてる。ま、ほんとにマジできつい。麺が汁吸いすぎてもうやばいぐらい食ってると思うね今。マジ腹いっぱい。ちょっともう無理かも。あぶら。もうほぼ麺ないだからこれ。無理、あとだから無理、もう無理。前回のさ、反省、ま、前回さ、ラーメンとかなんかすぐ腐ってたからなんか、冷蔵庫に入れといたっすね。昨日と同じ味。めっちゃ伸びててやばい。小麦粉を水で固めたやつみたいな。昨日の夜結構食ったから、野菜めっちゃ食ったから、野菜がめっちゃ入ってるから。あと麺のおかあとは今日もう無理。